このテントの中は40度超えてる。やば。これね、6時間使えるの？本当に？本当に？いやもう完璧ですよ。でも天気も晴れてよかった。暑いけどついに切れた。最終結果としては30。いきなり今日はボドカスタート。割と来てる気がするよ、新潟。そう、この2ヶ月ぐらいで1ヶ月か。いつ来たっけ？3週間前ぐらい？そう、こんな経ってなかった。まさかこんなに早くまたスノーピークに来るとは思わなかった。初めてだね。初めて泊まるもんね。そうこの間初めて1回行って今回2回目だし。そう、まあ前回行った時にさ、ちょっとキャンプ場気になるねってやっぱなったじゃん。なった。だからさ、まあタイミングがあれば行きたいねって感じですけど、ちょうどいいタイミングが来たのね。しかも晴れ。そう、めっちゃいいじゃん。今日は大丈夫。この間雨だったからね。どっしゃ降りだったの。ただ今日はその分結構暑いらしい。そうなんだよね。だってさ、群馬とかさ、今日40度近いんでしょ。39度だっけ。群馬はやばい。まあ、新潟は35行くか行かないかぐらいだったから、まあ猛暑までは若干行かないか、まあもしかしたら行くかもみたいな。だいぶ炎天下キャンプになるから、だから今日はほらまた新しいニューアイテムを借りてきたから、2025年最新モデルだよね。エコフローのウェーブ3っていう出たばっかりだし、結構注目の的。まあやっぱりね、最大の魅力はほら、なんつったってバッテリーついてるから。オプションだけど大きいね。バッテリーを下に装着して上にクーラー乗っけてガチャンみたいな。だからなんか変に線をいっぱい引っ張るとかそういうのもないし、今回のやつね、送風もできるし除湿もできるし、なんなら暖房もついてるからね。暖房もついてんの？そう、冷暖房付きなの。だからもうそういうさ、機能満載系だから、Web3 は正直ね、そこも魅力だと思う。まあ、その辺もね、実際使ってみて、これがちょっとなって絶対出てくるから、まあ今回ね、PR で依頼もらっているけれども、ぶっちゃけどうみたいなのを最後まとめようかな。そう、まあまあ今回ね、そんな感じで、ポータブルエアコンをね、使いながら、まあでもね、せっかくのスノーピークのヘッドコーターだから、キャンプ自体もね、楽しみながらやろうかな。で、今回ほら結構さ、なんていうの、準備してきてる食材とか。かなりね、荷物もすごいよ。かつてないぐらい準備してきたから、その辺のね、キャンプはキャンプで楽しみながらね、クーラーはエアコンもエアコンでちょっと使いながらみたいな感じでできたらいいかな。そうだね。まあとりあえずほら、ここね、下道あと45キロぐらいあるのかな。意外と距離あるよね。意外とね、魚沼からヘッドコーターまで距離あるから、まあのんびり走りながら向かっていこうかな。電源サイト、キャンプ場なのかな。上まだ雪残ってんだね。雪でしょ、だって雪だ。上そんな寒いんだね。もうあれだね。この間は反対側から来たの？そう、こっから来た。いや、こっからか。ここなんだよね。いや、確かにスノーピーク一応看板出てるから間違いはないんだけど、ちょっと心配になる道の細さなんだよ。細いよね。キャブコンはまあまあいけるけど、これでかいのどうなの？これ反対側車来たらさ、結構大変なの。そうか、この辺の道とかさ、結構さ、知らないと怖いよね。怖い。一回通ってるからまださ、一応さ、あ、ここだったわとか。この辺からでも一気に開ける。そうね。よいしょ。見覚えのある道だ。でこれでやっと安心できるね。あ、ここにあるのねみたいな。明日は夕方から雨って書いてあったから、ある意味良かったのかもしれない。ちょうどね、そう晴れてる間だけいるみたいな。ね。あ、これじゃん、これら本当だ。34度だって。まだ暑いな。でもそう、こんな感じ。もうでも綺麗だね、サイトね。芝がすごい綺麗。今行ったことないから、うちらのサイトはどこなんだろうって感じだよ。そう、あと今日ね、一緒にキャンプするゴリさんね。よし行こう。いやもうすでにさんさんとしてるね。暑い。
よし。ちなみにもうめっちゃ張ってる。これアーリーできたんかな。あんだけ張ってるもんね。じゃあ中行こう。で今日撮ったのがこのプレミアムグループサイトだから、今いいのはここね。だからこのまんまずーっと細い道を行って登って左曲がるのか。一回だけ曲がるんだね。よし、じゃあ行きます。はい。でこれか。を左沿いに行けばいいんじゃないの？あれなんだろうね。イベントやってるところがここなんじゃない？いつもなんか写真でたまに出てくるじゃん。ここが A サイトでここでしょ今。そう。そんででここがあれでしょ。あ、そうそう。スノーピークスパね。でこれを曲がって交差点を左に曲がっちゃう。左。これを左。うお、すごっ。こっち側も結構人いるんだね。ね。あ、もう立ってる？そういうわけじゃないか。プレミアムグループサイト。書いてあると思う。グループサイト。ここ。目の前。これうん。で、そっちの方が平ら？かな。じゃあこれからテント立てます。がっちりしてるんだ。そうなんですよ。やっぱり。ないから。そうそうそう、立てられる自信がない。そう。あ、そっか。これがこっち。で、なるほど。これがこっち。で、暑い。暑いっす。やばい。こんな感じでとりあえずねロッチシェルター立ちました。今日はね3人でやってるんで早いです。で多分今なんか蒸し風呂状態で。やばいよ。手ぶらキャンプの人。ああかもしんない。じゃあ、皆さんお願いします。よろしくお願いしおます。願いします。すいません、いただきます。キャンプいただきます。どう？うまい。確かにさ、ここでも森林サイトとかではないからもろに。で今ですね温度が外気温が 33.7 度。室内テント室内が 36.1 度。めっちゃ暑いです。よし、今ねテントの中入ったんですけど、これねさっき置いてた温度計今36度ちょっとなんだけど、実際ね体感もっと暑い。はい、でここにねクーラーを持ってきて、ここでねどんぐらいいくか測ってみようかなと思います。こんな感じで今ねエコフローの Wave3 セットしました。でこれ下にねバッテリー内蔵してるんでこのまま使えます。電源なしでいけます。後でねちょっと電源もね足してみようかなと思うんだけど、まずはねバッテリーだけでとりあえず後ろねセットします。これエコフローのマジでいいのはワンタッチでセットできて、これカチャカチャってなっててこんな感じでロックできて、便利だね。そんでほらおお、めっちゃ簡めっち単じゃん。ゃいいよこれ。それがどこに？これ上。あ、上なんだ。そう、これ排熱でこっち吸気かな。あー。なんか形が面白い。全然これ楽。超いい。であとはこれをよいしょ。縦にね向けて。テントからこんな感じで出します。いやこれをねこうすれば真ん中できた。あ、なるほど。でこんな感じ。なるほど。こんな感じかな。なるべく隙間は少なく。こんなんで OK。はい。はい。もうね40度。 40度？室温で40度超えてますね。これ今直射日光浴びちゃってるからこっちは当てにならないけど、このテントの中は40度超えてる。やば。テントの中40度。汗がやばいもん。でこの40度の状態でさあつけましょう。はい。
これ今バッテリーが搭載なんですね。そう、バッテリーでいく。今だから何もつけてない状態ってことだね。電源なし。ほんで、これね、ちょっと全開に開けてく。はい。これね、モードがねいっぱいあるんですよ。で、このナイトモード、エコモード、これノーマルで、これ自動っていうのもあります。これ暖房、送風、除湿、自動、それからこれが冷房、氷マークが冷房。もう今ね冷房にしちゃいます。22度ぐらいにしとこうか。でこれね6時間使えるの？本当に？本当に？でもこの風量だったら6時間いける。風量1で。うん。上げていこう。上げていく？風量マックスにします。音すごいね。音はすごいけど風も冷たい。風すごいね。あ、いい。ちょっとこれで締め切っておきます。はい。よし、じゃあ40度スタートですね。はい。これさ、ステンやばいよ。やばいよ。ステンこれ逆さまにしといた方がいいかも。なんかめっちゃ熱いよ。触れない、熱い。じゃあ今ね、エコフロー Web3 つけてだいたい15分ぐらい経ったんで、中はねちょっと今検証してるんでそのままなんですけど、これね排熱、これ今排熱です。熱を出してる方と吸い込む方、ちょっとね位置変えました。少しだけねこのね位置をずらすことによってあったかい空気をね入れずに済むんじゃないかなと思ってます。で実際今ね設定温度22度で、残量まだ 84% あるね。意外といけるね。吹き出し口が24度、周囲温度 37.4 度、高っ。まあ、さっきの40度よりかはねもう3度ぐらい下がったのか。そう考えたらすごいね。湿度 49%。 こんな感じでね今進めております。ちょっと今ねママがなんかぬるいっていうんで、風がね。この設定温度をねこれ Bluetooth で変えることできるんで、最大のねちょっと今16に変えました。はい。今ねピーンっていったからこれで変わると思います。16度の風量マックス、冷房最大。サーキュレーターとか拡散するものは中入れてないんだよね。残念なことにまだね。優秀なのが断熱材みたいになってるね。その中にアルミみたいなのが。これはいいと思う。ねこれはねちょっと他のメーカーで見られなかった。ねちょっとさすがもうちょっとエコフロー。はい。危ね忘れてましたドレーンを。よし、これね自動排水モードっていうのがあったから。自動排水してくれんだ。そう、止まってもくれるってことだね。自動排水モードがこれか。オンにします。ピーンっていった。あ、でも今はねまだ水位低く使用に影響ありませんって書いてある。はい。よし、これで排水も自動でしてくれます。よし、じゃあね今ちょうど30分経って、よし、こんな感じでね16度設定、吹き出し口 28.4 度。あ、ちょっと上がったね。でね残量が 68% です。意外とあるじゃん。でも意外とあるじゃん。だってマックスだよ今。そっか、30分使ってみる。そう、フル稼働30分だからね。入ってみますか。よいしょ、どう？まあ最初よりかはいいかな。そうね、最初よりかは。でただ40度です。変わらない。異例な暑さ。でもスポットクーラーっていう感じにすると涼しいかもしれない。うん、そうだね。まあエコフローの計測上はデータ上周囲温度上は3度ぐらい下がってるんですけど、実際ねやっぱね締め切ってるからちょっと暑いね。暑い。うん、で布だからねもうダイレクトなんですよ、さんさんとしてる中。そして外が超暑い。そうでちょっとこの後は検証で開けて使ってみます。ここを全部ほんとスポットクーラーとして開けつつ風が抜けたらどうなるみたいな。今日ね多分一番条件きついと思うんだ。そう実際こんなね暑い時に締め切ってキャンプしないから、ね、一回ちょっと開けてやってみます。検証結果としてはね周囲温度はね3度ぐらいです一応。ただ実感としてはまだまだ暑いんで一回開けて実際に換気しながら使ってみます。はい、でもねちょっとね風量せっかくなんで、ね、電池持たしたいからちょっと風量下げます。じゃあちょっとこんなもんでよし、じゃあ中入れよう。冷たい。さっきとは全然違うけど、ほら本当だ。あ、分かった。これさこっからも吸い込むから中の温度が熱いと確かに熱いんじゃない？こっちの方が冷たい。冷たい。ういちゃんそこ立ってみて。ちょっといい？あ、そうだね、全然こっちの方が涼しいね。さっきすごいぬるかったもん。だから実際は締め切ってやるよりちょっとやっぱ開けた方がいいね。開けた。だから全体的に温度をね締め切って下げるっていうよりかは全部開けてスポットクーラーみたいな使い方するのが多分一番いい。でしかもねこれバッテリー内蔵なんでまだね内蔵バッテリーでそのままいってます。これいいね。こういう使い方だね。これがベストや。
ということでね、ちょっとね、こっからね中全部入れていきます。よいしょ、こんな感じでセットしました。いい感じ。そうだから使う時は端っことかにスポットクーラーを置いて、でその前にサーキュレーター的なものを置けば一番循環される。この形が一番いい。ポットクーラーがここで、ほんでこっちにサーキュレーターを置くのが一番涼しいというパターンに気づきました。やっぱね、あるとないとで言ってあった方がいい。電源なしでねお使えるのは本当大きい。よし、じゃあね、今日はねこんな感じでキャンプをね楽しみたいと思います。すいません、ありがとうございます。めっちゃおしゃれ。オリーブオイル。あ、これ蜂蜜ですね。イタリアのお土産ってもうワードがすごい。いいな、いいな。今エコ風呂取ってますけど、残り 16% だね。16%。もうあと 16% しかない。16%。今でもあれだよ、温度 18.7 度、吹き出し口は。で周囲温度が32度、結構下がったね。だからトータル40度スタートだから、8度ぐらい下がったのか。ただあと 15% しかない。まあでもここからはちょっと余力も残しながら、最悪ポタ電に回して使おうかな。すごいね、ゴリさんってすごいおしゃれだね。ちょっとうちのなんかうちシンプル。でもね、これすごいね。なんもないっていう。普通のやつの方がいい。へえ。そう、味噌にはまって大変。ああ、なるほどなるほど。取んないで、うっちゃんのパパ。この下手っぴなところ。合ってるか合ってないかわかんないけどね。サイズが合ってないの。JHQ のマルチグリドルはこの大きさなのよ。多分うちのやつに合う。そう。これ今限定の。あ、これさっきスノーピークの。これいいっすよね。ワイン。かわいい。うちもなんだかんだスノーピーク。これもスノーピーク。まだビールいい？そろそろウェーブ3あれかな。そろそろ終わりを迎えて。そろそろ終わりを迎えるかな、電池が。あと 5% だね。やばいやばい、もう手打ちしてる。5% だけど吹き出し口温度が 18.6 度、周囲温度 32.2 度。使い方はこっちの方が良かったよね。全部開けた方が良かった。実際はサーキュレーターとか扇風機めっちゃ回しながら使ってるよね。だから合わせ技だよね、単品っていうよりか。そっちの方が風来る。キャンパーの人はそっちの方がいいよね。車中泊だとまあ車内だからちょっとまた条件が変わってくるけど、ピーク時に使えてよかった。気温がね。ついに 1% です。最後ね、トータルで 31.7 度だね。周囲温度、吹き出し口は18度まで下がった、でもう 1% だからもう、あ、ついに切れた。最終結果としては 31.7 度なんで、電源なしとあと今日40度っていうね過酷な環境下だったから。あ、消えてみて思ったけど、あるとないとではちょっと違う気がする。ということでね、今回のそうなくなって気づいたっていう。でもこれあれだね、ちょっとやっぱ音するんだね、止まった瞬間急に静かだもん、で結構やっぱデメリットとしては割と音がする。風量1で使ってても音がする。まあでもあとは良かった点としてはバッテリー内蔵してるから電源なしでね、一応12時過ぎから使って今14時40分だから、2時間ぐらい使えたのかな、風量として。ということでね、ちょっとこの後ねこれ使うかは、ポタ電使うか何かしらでねちょっと動かすか決めようと思います。最初にこれ換気した方が良かったですよ。換気してからスタートすればちょっと違った結果が得られたかもしれない。いい感じだ。いや、匂いがいいっすね。いい感じだ。でも天気も晴れてよかった。暑いけどもともとね雨の中のキャンプ予定だったから、それに比べたら全然いいっす。最高。超手抜きのピザ。ありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃ美味しそう。簡易的なやつだけど、このまま？ちゃん食べれるか分かんなかったから。すいません。お気遣いありがとうございます。すいません。これもうおじさんは食べれないから。役に徹してる。鳥さんから七味とか大丈夫？ピザと大丈夫です、全然。焼き鳥もめっちゃうまそう。焦げたかもしたが。やっぱちゃんとキャンプやってますね。うちらのキャンプとは違うんで。簡単に
楽しくできる。ああ、なるほどなるほど。料理なんかやる必要ない。いや、美味しそう。あ、うーちゃんこれ皮じゃない？皮あるよ、皮。どう？皮。うまい？うーちゃん皮好きだもんね。どう？ピザ。うまいよ。本当？美味しいです。いただきます。うん。うまっ。わー。めっちゃいい。みんなカメラが好きっていうね。そう。ね。いくよシャボン玉おばさんだから私。ー。もうちょっとこっち側でお願いします。歌舞伎で変わるんですよ。色濃いみたいですねこれ。ビールなのこれ。ビールです。白州のビールです。白州の樽のビールらしいです。何そのグラス？可愛いキャンプ。これ作りました。うーちゃんのじゃん。そうなんですよ。いいじゃん。ちょうどいい量だな。実はあるんですよ。いいかっこいい。いい可愛くて。今多分冷たいから。じゃあ乾杯。乾杯。お疲れーす。お疲れ様です。白州ビール。匂いはどう？あ、なんか不思議な後味。そうだね。後味がなんかちょっとビールっぽくない？なんだろう。うん、うまい。これ確かにでも香りはガ強いかも。ブガブ飲むやつじゃないな。確かに、そうですね確かにそうっすね。うまい。よいしょ。今ね、ちょっとシャワーから帰ってきました。だいぶね、気温も下がって、もうね、全然風抜けます。普通に涼しい。ああ、もうこの時間で涼しいね。おしゃれだわ。おしゃれだわうちこんなんやったことない一回も。ねこういうのとか。すごいね。本物だね。どうしよう。こんな感じでね、今照明つけました。だいぶこれだけでも明るいけど、あと真ん中にね、普通のランタン置いて、照明置いて。いや、いい感じじゃない。じゃあね、キャンプ夜の部です。これおしゃれっすね。割れない、本当だ。割れないやつだ。あんたキャンプじゃ絶対使う。あ、そうなんすね。おしゃれ。おしゃれ。が素敵。こっちじゃ絶対持ってこない。じゃあ絶対こうならない。いやならないよ。こういう時だけだから。じゃあ二次会始めます。はい。二次会スタート。おー、すごい。はい。じゃあ夜の部に夜の部でスタート。乾杯。なんて素敵な。美味しい。飲みやすい。美味しい。うん美味しい。うまい。どうするこれ？そのまんま。これをちびっとかじってやばいよ。マジっすか。これイベリコ豚。超ベリーコ豚全体で 10% 以下の希少な最高級なへえ生ハム。最高級だって。いいよ。あ、いいんじゃない。どう？あ、大人の味。うまい。生ハムじゃないよ。あ、身が詰まってるじゃん。あ、それ美味しそう。うまそう。ふいちゃん。なかなかないねこのサイズね。いいね。いや、これ美味しそうだね。ついよハマグリ。うん。うまっ。うまい。バターはいい。美味しそうな名前だな。美味しそうな名前。これが噂のハイボール用の氷。はい、もう旅行。夜な夜な作ってたっていう。 4年が作って1日1個しか作れない。あ、でもちょうどこのサイズなんですね。そう。ぴったりですね。ちょうどグラス。今これに。おしゃん。すごいね。ちょっとこれがでかいね。これすごいね。おしゃん。ウイスキー好きということでこれでパンお願い。いきます。丸氷とこれロックグラス買ってきました。いやいいね。でグレンモーオレンジの18年家から持ってきたやつ。いただきます。むーちゃんもお尻って言ってたじゃん。はい、お疲れ様でです。す。お疲れ様です。うん。これね、氷がたどり着いてなくてストレートになってる。
回したらいいんじゃないほぼストレート。ほぼストレートですよねあ、大丈夫ですか？うまい。大大きさがさすごい一緒じゃないですかやっぱり。だけど違うんだよ。違います。ほら大きさがあ、ちょっとこの目の大きさっすね。ね。そんな言ってないなかなかこの分厚いのきまサイズした。はないよこれはやばいよ。いやもう完璧ですよ。完璧な色。いい薄くていいと思ういいよ。いいっすよ。美味しそう。いいやつに。豪快だね美味しそうだよカッティングボールにさ、わさび。わさびを添えて。ああ、いい、ローズマリー。わさび。わさび。これをやりたかったっていう。すいませんが、お先いただきます。うん、わさび合う。うん、合う。うん。間パパが食べたのとは違うじゃあこれ行きましょう。いきますか。いやもう最高っすね。最高のウイスキーと最高の肉で。おしゃれとりあえずざっくりこれ片付け、はい洗い物が終わったからだいぶ気が楽だね。こまごましたやつね。うん。これすごいね、これ洗い物の量。そうで、あいつだね。ウェーブ3。これもね、片付けまで行ってきてどんな感じかっていうところがね、ワンタッチで外れるからね、楽は楽なんだよね、バラすのは。ただウェーブ3の、デメリットっていうかしょうがないんだけど、重たいんだよね。重いね。バッテリーがね下にくっついてからなおさら重たい。なんだけど物はすごいね、結果使ってみてよかったから。ないとね暑い、あったら涼しい。あったら涼しい。テント内温度40度の中でこれ活躍できたってことは相当スペック高い。バッテリー搭載してるから、そんなに暑くない30度いかないぐらいの時はバッテリーでなんかそよ風的な感じで流してもいいし、今日みたいなめっちゃ暑い日はもう AC 電源咲いてるのもガンガン使った方がいい。その方が絶対いいと思うこれ。片付けよし、さあちょっとねここまでは行ったから、あとはね片付け。ちなみにヘッドクォーターもこんな感じなんで景色はすごいいいです。ただむちゃくちゃスーパー暑い。朝ね9時12分の時点でもう多分これ30超えてるよね。超えてる。あのテント内温度もう35、6度近いと思う。もうみんな撤収し始めたもんねさすがに暑くて。いや、そうだよ。よし、じゃあちょっと片付け頑張ります。ここだと多分量がすごいんだと思う。じゃあ外しちゃう？これはね、うちがねちょっと自動排水ね最後する時もバッテリーなくてちょっとしかできなかったから念のため出して、でも一応入ってんねやっぱり。チューブつけとけばあ、そうだ。車に入れる。チューブじゃなくてもねロックもあってたんだよ。あ、そう。どこに？行こう。よいしょ。楽しかったけど暑かった。本当暑かった。楽しかった。めっちゃ楽しかったけどめっちゃ暑かった。ね。もうねなかなか大変だったよね。うん。 2家族でそうそう。普通にテント出してキャンプやって、もともとキャンプやってる人とキャンプやるのって多分今までないよね。ない。装備が似てるし、同じようなグラス買うし。そうそう。なんかね基本の趣味がね似てるとやっぱ似れるっていう。似るんだね、多分。ヘッドコート雰囲気もまたよくてキャンプでしょ。そうだね。初めてやっと行けたもんね。そう。次はスパだっけ？あそこ行ってみたいね。そう昨日はもう暑くて諦めたんだよね。そうシャワーでいいやみたいな。めちゃくちゃね良かったっすね。よかったって言ってた。化粧水もとかもね良かったしねって、温泉もトロトロですごい良かったよって言ってたから、今度はちょっと行ってみよう。ほら今回さあれ持ってたじゃん、ウェーブ3。ウェーブ3は正直昨日暑かったから、ちょっとね無理だろうなと思ったんでね。結構企画的には厳しかったよね。テントでっていう。さすがにさテントで40度なんて多分もう普通やらないよねっていうような感じだから。そうだよ。かなりの過酷条件の中で検証したけどで、23時間使って31度ぐらいまで下がったから、だいぶねその辺はやっぱり
霊媒能力っていうのは本当に高い。であとモードがたくさんあるのもいいし、だから今回はさ夏でこれ使ってたけどさ、ちょっと暖房も使ってみたいよねこれ。暖房も使ってみたいね。なんかねあんまり Web3 そこをしてないんだけど、正直ね暖房2キロすごいんじゃないかなと思って。だってほらキャンプ場とかって今さもう価格サイトとかでさ AC 電源とかあるじゃん、あれ使ったら結構パワフルじゃないって。だから今回のも正直電源価格サイト AC 電源価格サイトで借りてたらもっとすごかったと思う、もっとパワフルだった。だからその辺のね冷媒能力と電気は電気さえあれば本当にこれ強いなと思った。まあ一応ね今回ねこの紹介させてもらった Web3 については概要欄にね公式のホームページ、それからねセール情報も載ってますので、ぜひですねそちらもチェックしてもらえたら嬉しいです、久々の夏キャンプ、真夏キャンプ、猛暑キャンプ、もうでもこっからはちょっとキャンプ考えなきゃいけないね。そう避暑地にそう行くなりやるならね、行くなりそうなんなりして、夜はね快適だったけどね、夜はパーッと気温下がるから日さ、中がやっぱ日差してると暑いね。さあ帰りますか。よしじゃあ帰りましょう。チャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンもしたら、じゃあまたね、バイバイ。